ホームラン10本打つまで帰れません。あと4。お逆風が。外野いかへん。おういてーほんまにいるやつやね。うい、風がすごいありますね。おいった。これかんかったらやばい。うわマジ。おおマジ。ああいった。はい素晴らしい。あー惜しい。早かった。オラに電気をおいエイミングエイミング。おお
おー、いった。どうだ。あー、惜しい。お、いった。おー、今の入らんとかも風がえぐい。行きましょう。お、あー、惜しい。おい。オッケー。8っすね。はい。おー、やばい、逆。わー、うわ、おー、これいったろ。おー、これいったろ。おい、すごかったっすよ。おい、今俺の頭の中で奇跡流れてる。大丈夫っすよ。あー、惜しい。やばい、不安に覚えてる今ので。何今のライト。おー、いったか。あー、惜しい。まあでも絶対守備が一番ダメ。守備が絶対ダメ。席を入れときますか。イメージ、イメージ。おかしいだろ。バットにボール乗せるあの感じ。綺麗かったらマジしね。あー、惜しい。人ドレームした。今わかんないから。ここでバットこれや。わかんない。新庄がそのバットを使って。違う。これでいいんだ。行きましょう。おー、惜しい。
さんお疲れ様です。どうでした？ありがとうねらしい撮影とかいいもうやばい出なさすぎた。もうマジでこれあれやな、こんな打てへんと思ってなかったから。今日の逆風やばいですもんね。全然だからアベレージでマジで100ぐらい飛ばさないと入らないぐらいの風がすごい倒れたもんはい、というわけで、ホームラン10本打つまで帰れまってん終了しました。はい、まあ無事に、打ててよかったです。今回ね協力してくださったシゲ、宮氏、チュルンティ、ナチュンティで、MTC みんな寺島クリニックの寺島、本当にありがとうございました。で、今回ね結構長い動画になったんですけども、最後までご付き合いいただいたリスナーさんの方々本当にありがとうございました。思ったよりねちょっと時間かかってしまってまあギリギリ、まあ2時間という時間がかかってしまって、まあ風もあったんですけども、まあそれでもちょっと自分の力不足、技術不足、まああらゆる面で痛感したという、企画でした。まあ自分を見直すいいきっかけになったんじゃないかなと思います。まあこれからね、まあパワーも、テクニックも、磨いてより、まあ、これからあと29本ホームランを打てるように頑張りたいと思います。で、最後に、10本ホームランを打ったまとめの動画を作りましたので、それを見ながらお別れしたいと思います。それでは皆様ありがとうございました。失礼します。